こんにちは、みずくんです。今日はですね、今また近鉄の駅行こうと思うんですけど、今ねちょっとね、今日は伊勢中川じゃないんですよ。今日はちょっと違う場所にいます。ということでね、今日いるのはいよいのんのに来ております。なわけがないんですけどね。はい、今ね近鉄名古屋線塩浜の駅に来ております。はい、塩浜の駅、近鉄名古屋線でね、急行を乗る方はね、ここをね必ず止まると思う。特急はちょっと通過しちゃうんですけどね、塩浜の駅に来ております。ということでですね、塩浜っていう感じなんですけど、塩浜ね以前一回紹介してるんですよ。でまたね、また後々深掘りはしたいと思うんですけど、今日行くのは塩浜の駅の隣の駅行ってみたいと思います。ということでね、今急行がちょうど止まってるんですけどね、電車乗ってね、隣の駅まで行ってみたいと思います。よろしくお願いします。やっぱりね、最近なんか皆様のコメントを見ていたら、やっぱり東急が停車しない駅、急行が停車しない駅紹介してくれていいですよっていうようなコメントがね、本当あるんでね、ちょっと頑張りたいと思います。さあ、ということで到着しました。宮窓駅ですね。はい、隣が塩浜町で、こっちが新庄ね、以前紹介しましたね。はい、ということで今日は海山の道と書いて宮窓駅に来ております。でね、こっちをね見てみるとね、海山道稲荷、宮窓稲荷というのがね、下車駅、宮窓山下車駅と書いておりますね。
は2面2線の駅なんですけど、若干カーブになってますね。この緩やかなカーブがまたちょっといいですね。すごいな、昭和の窓ですねこれここ割れてますよ。台風、いやこれ昭和の窓でしょう昭和の窓、開かないけどザ昭和。ねえ、ちょっと味気のある、ほん味気のある場所ですね。よっ、通過するときがほんと静かだ、スーッと静かになってる。お、あれは何をやってるんでしょうか。さあ、そしてね、目の前にはこれ四日市のコンビナートもありますよ。このね、塩浜宮窓あたりはね、ほんとね、コンビナート群が多くて、四日市の、まあ、工業地帯ですね、そういうところにもなってますね。夜景とかも非常に綺麗なんですけどね、もうちょっと海側行かないとあれなんですけど、そんなところになっております。さあ、トイレを見てみましょう。まあ至って普通のトイレですね、うん、さあ椅子もこんな感じになっておりますね。そしてね、この柱がね、やっぱりね、お稲荷さんが近くにあるねということで、こう赤色の柱になってるんじゃないでしょうか。この隣のね、新庄の駅は確か緑だったと思うんですけど、こんな感じになっておりますね。花もなんかちゃんと飾られてますね。綺麗ですね。お花。朝顔。いっぱい花があるやん。そしてもうふっと出るとね、目の前にお稲荷さんがあるんですね、これ。はあ、すごいな。出口は東出口、西出口、2つありますね。さ
さあ伊勢中川方面の方のホームに来ましたが、やっぱりねここで面白いのがさっきのところじゃね、塩浜の駅では貨物宿やだった線路がねここ一個になってるんですよね。これ JR ですね、 JR 貨物の線路ですね。ずっとつながってますね。これが南四日市ぐらいまで行くのかな、なんかそんな感じなんですけど、さあ宮窓の駅なんですけど、令和元年度、利用客数376,091人ということでね、これ新庄、隣の新庄の駅よりか多いんですよね。塩浜の駅はね120万人と全然ちょっと桁が違うんですけど、そういう感じになってます。やっぱりこうね周り見てもらったら住宅街が多いのかなという感じがしますよね。はい、まあでも工業地帯もあるんでね、工業地帯に鉄道を利用される方いるのかなっていう感じはするんですけど、そんな感じになっておりますね。ということでね、外出てみましょう。とりあえずね宮窓以内ねあるんであればちょっと行ってみようじゃないかという感じで、ね、ちょっと外出てみたいと思います。さあこんな感じになっております。これ伊勢中川方面、こっちが四日市名古屋方面ですね。よいしょ。さあ駅から出ます。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、はい、18歩。開運稲荷神社って書いてますね。いいね、開運、金運上がるかな、競馬当たるかな。ということでね、厄年の方もねお気をつけくださいね。え、僕はもう超えたんでね、厄年、はい、厄年終わりです。お邪魔します。すごい、なんか頭当たりそう。結構まあまあ2メートル1メートルそこそこありますね。すごいね、なんかいっぱいいろいろありますね。日本一の大天神像ね。お稲荷さんってね、鳥居がいっぱいあるじゃないですか。結構なんか幻想的ですよね、鳥居がいっぱいあるっていうのも。ミニちっこい椅子がある、ちっこい椅子がある、これすごいちっこいんですけど、ちっこ、
ということでね、ぜひねお越しください。まあ、あのコンビナート煙吹いてんのがまたこのコントラスト違和感ありますよね。はい、ということで宮窓稲荷でした。結構あるのかな、いろんなイベント。まあ6月8月なんか夏祭りとか書いてますからね。まあ今コロナの影響でどうなのかあれなんですけど、はい、ということで宮窓神社開運と書いてますね。はい、もうほんとね、開運フェチ、神社フェチ、稲荷フェチの方ぜひお越しください。なんかお稲荷さんの隣に神社がありますね。こっちはもうれっきとしたザ神社って感じですね。これがこれ何なんて読むのこれ、須崎浜宮、須崎浜宮、須崎浜宮かな、はい、ちょっとわかんないですけど、そんなところもあります。さあこれ左の方に宮窓の駅が見えるわけなんですけど、やっぱりね、あ、近鉄塩浜町、塩浜の駅方面を向いてます。やっぱりねこの隣にねこの JR 線があるっていうのがまた何ねえ、なんか貨物だけではもったいない気がしますけどね。はい、 JR の貨物線が走っておりますね。もういっそのことやったらね、塩浜に駅作ってね走らせてもなかなか面白いのかなという感じはするんですけどね。まあでも今更感がありますか。はい、ということでこれね、今手前が JR ですね。はい、そして奥が近鉄です。なんか居酒屋がありますね。ロータリーもミニロータリーですね、本当に。駐輪場なんかただなんかな、なんかそんな感じが、ええ、この辺に止めてますけど、ただで止めれるんでしょうか。昔ここに線路あったんでしょうね。なんかもうこの辺で分岐されて貨物線が走ってましたよというイメージがありますからね。でこうなってますからね、ここも絶対線路走ってたでしょう。ですね、こう線路跡もありなんかありますからね、こんな感じで、はい、こんな感じになっております。はい、ということで、さあ四日市まで160円で行けるというこのスーパーコスパがいいですね。今日は
は宮窓の駅来てみました。いかがだったでしょうか。本当ね、お稲荷さんすごい近いんでね、まあお稲荷さん好きだよみたいなね、抱きつきたいみたいな方がおられたらぜひ お立ち寄りくださいね。はい、それでは今日はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。失礼します。ありがとうございました。失礼します。